なこんちゃ、こんにちは、しなこです。今日も元気なぬねです。ということで今回はですね、はい、コンビニのコスメを使ってフルメイクをしていきたいと思います。最近めっちゃ進化してるからね、なんかもうフルメイクができちゃうんだよ。なんか、うん、ほんとお直しとかじゃなくて一からメイクできるグッズがめちゃめちゃ揃ってるっぽいので、今回はセブンイレブンでコスメを揃えてきました。はい、コンビニコスメレンジャーのしなこがねねちゃんにメイクをしていきたいと思います。はい、お願いします。はい、任せてください。では早速やっていきます。下地とファンデーションとアイブロウが一つになってるやつがこちらです。ドドン、こちら1300円です。ではまず下地からやっていきたいと思います。パラドゥ UV 下地 SPF50PA プラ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 。いきます。じゃんじゃん。結構少量でいいかもしれない。姉ちゃんの顔が白すぎて。下地の方が黄色いという何怖いんですけど結構カバー力ある感じですね。サラサラしてるよね。こっち向けってもうさめっちゃこうやってやってるのが硬くなるかみたいな反抗期？はい。はいじゃないから。反抗期やん。もうちょっとこっち来て。あ、いいねいいねいいね。やりやすい。ねえ、離れていくね。はい、焼きます。はい、ファンデーションを塗っていきます。おお。すごい。あ、すごい。ちゃんと鏡もついてて、パフもついてます。塗ってきます。なんやねすごいすごいね。じゃあこれ商品名紹介するのでした。ファンデーションがパラドゥパウダリフィアファンデーションの OC20 番 SPF25PA プラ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 です。毛穴を埋めてくれる感じのファンデーションです。次にアイブロウ使いますね。はい、パラドゥスリムアイブロウペンシル BR。 あ、結構固めのアイブロウペンシルですね。入っていきます。ねえ、変な眉毛にしないで。もういちいちなんか何なんですか本当に。こっち来てって言ってるやつですから真面目にやって、もうこれで終わりなんだけど、なんか本当にねえ、変な眉毛になっちゃうよ。いいの、ハの字にしちゃう。ねえ、笑わないね。ねえ、うるさい。どうしよう。ねえ、自分で言えばじゃあ嫌です。これいないな本当に。あ、でも、はい、大丈夫。痛くないよね。全然痛くない。触られてない気がします。ね、触られてない感じである、うん、あ、色は結構どんな髪色でも馴染みそうな感じ。だからこう手でやった時はなんか先っちょ硬いかなって思ったんですけど、ソフトタッチでやっても色が結構つきますね。いい感じに、なんだろう、ぼやけてくれてる気がする。ねえじゃあこっち側めっちゃくすぐったいです。わからない、それは。なんだその顔は。はい、アイブロウできました。いい感じ。いい感じだね、うん、十分だね。次にアイシャドウいきます。でん、こちらはこれ一つでチークアイシャドウ完成、パラドゥカラーパレットフォーベニーアイシャドウ
1000円です。すごいね、頬紅とチーク一緒なんやね。頬紅とチーク違うわそれは一緒だアイシャドウすぐすってなさいね。アイバッグ、アイアッシュバッグあ、ちゃんとチップとブラシがついてます。多分ブラシがチーク用でチップがアイシャドウ用で、結構ちゃんとしてますね。ほわほわ。ではアイシャドウから塗っていきます。このね、右上のこのカラーをアイホール全体に塗ります。いいですか？はい、目を閉じてください。やっぱはみ出ちゃった。え、めっちゃキラキラだよ。きらめきがやばいよね。で次にこの濃い色を、その目の際と目尻のところにちょっと塗っていきます。細いチップの方でいきます。色がめっちゃしっかりつく。次にこの白い色を涙袋に塗っていきます。よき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 。アイシャドウは一応完成しました、うん、でもね、この頬紅としてあるこのピンクもね、多分アイシャドウとして使えると思う。絶対可愛いよね、これね、うん、可愛いね。めっちゃゴールドの鍋入ってるから、頬紅を塗っていきたいと思います。いいね、いいほっぺだねブラシがちっちゃいから、え、でもすごい、え、いい感じ、濃い発色がマジでいい、うん、ほんとにちょっとしか塗ってないのにめっちゃつきましたので、ちょっと手で落とします。なんかうまくぼかせたらいい感じだと思う。ブラシちっこいから、あの薄くサササッと塗って手とかでぼかすのがいいと思います。次にアイライナーをやっていきたいと思います。アイライナーはこちら、ぜーん、パラズリキッドアイライナー B ブラックですね。なんか最初ね、まだこんな感じで白いんですけど、蓋閉めてこう振ってインクを最初出します。ここを押すと出てきます。めっちゃ出しすぎ注意やな、これ。アイラインを引いていきたいと思います。では閉じますか。ありがとうございます。なんかね、めっちゃ先っちょ細いから超描きやすい、これ、うん、でもちょっと色はね、ちょっとだけ薄めだから重ねてちょっと引き直せる感じ、いいですね。よいしょ、うん、どうですか？いいと思います。はい、アイラインが引けましたので、次にマスカラを塗っていきたいと思います。マスカラがこちらです。パラデューボリュームマスカラブラック。ちょっとマスカラはご自分でやっていただきます
長さってよりかはボリューム、ボリューム。どや、ああいい感じ、すげえ、めっちゃ短いアップしたね。最後にリップを塗って終わりです。リップはこちら、じゃーん、パラドゥエッセンスルージュ口紅の WN01 番です。900円です。リップクリームいらず、美容液ルージュタイプだから濃密な感じなんだろうね。え、見た目めっちゃ可愛くない？大人って感じ。ね、大人って感じですね。こんな感じの、わお、すごいね、色こんな感じ。塗ります。寸止めしてみた。ね、色かわいいね、好き、いい感じですね。はい、ということでコンビニコスメメイクの完成です。イエーイ、めっちゃいい、いいね、あ、かわいい、すごいかわいい、かわいいしか言ってない。いいよ、え、かわいいよ、こっちのメイクにしなよ。わかりました。え、そんなすんなりそんなすんなりいくよ。買った後もその後ずっと使えるようなね、結構いい質のコスメだと思います。気になる方はぜひセブンイレブンに行ってみてください。はい、今日の動画はここまでです。明日の動画はこちら、ちばちゃん企画日単位なんです。これをバンって買ったんですよ。